あなたのくしゃみ、実は F1 マシン並みに速いって知ってましたか？くしゃみが出る時の空気のスピード、なんと時速160キロ以上に達することもあるんです。これは高速道路を走る車や F1 レーサー並みのスピード。その勢いで、ウイルスや異物を一気に外に飛ばす仕組みなんですな。しかも、くしゃみ1回で飛び散るしぶきの数は最大4万個とも言われてます。つまり、マスクなしでのくしゃみめっちゃ危険。今度くしゃみするときは、自分がジェット機になってると思ってください。笑い。面白かったら、いいね&チャンネル登録で応援してね。自分の体のすごいところ、コメントで教えてください。